こんにちは、サーヤです。今日はですね、なんとびっくりすることが起きました。私の手元にですね、ほっ、じゃじゃん、こちらなんとあの増若翼さんからプレゼントが届きました。すごくないですか？私もうびっくりしたんですけど、事務所にね、私宛にと送ってくださって、それを今日は開封したいと思います。で、ここにね、取扱い注意って書いてあるのがちょっと怖いんですけど何が入ってるんだろう。ドキドキしながら開封していきたいと思います。イエーイ。ピンクのね、箱が入ってました。ちょっとこのプチプチ取りますか。何が入ってるんやろう。すごいワクワクしかも可愛いラッピング、ほらカサカサ言ってるはい、リボンが取れましたよ。え、なんだろう、すごいドキドキするんだけど、はい、じゃあ、じゃんじゃんじゃん、これを開けたらわかるかな。じゃあいきます。プレゼント、これコンタクトかな、新しい。これなんだ、これドーリーウィンクのスーパーウォータープルーフアイライナーですね。おー、嬉しい。汗水涙に強いって3種類カラコンが入ってました。しかも私の度数と合ってるすごい。多分翼さんの新しいコンタクトかな。私インスタでバンビシリーズの新しいカラコン出るっていうのでめっちゃ気になってたんですけど、それかな。3種類もいただいちゃった。これが一体何なんだろう。ちょっと開けてみます。なんだ、メモリ、パソコンにつなぐのかな。ちょっと今パソコンにつなげてみたんですけど、なんと翼さんからですね、ビデオメッセージが入ってました。え、ドキドキ。じゃあちょっと見ますね。かわいすぎる。こんにちは、さやちゃん、はじめまして、増若翼です。というわけでですね、この度ですね、私が、はい、デザインのプロデュースをしているエンジェルカラーのバンビシリーズからですね、ナチュラルなレンズが発売になったので、ぜひさやちゃんにも使ってほしいなって思ったので、今回プレゼントを送らせていただきます。ありがとうございます。これが入ってるんですけども、これナチュラルブラウン、一番つけると明るいんですけど、もともと色素が薄いようなちょっとハーフっぽい感じになりたい方にすごいおすすめなレンズに。楽しみ。このナチュラルヌード、本当に裸眼っぽく作りたくてですね、結構私の裸眼の色とかを再現していて、若干茶色っぽいような感じで作ってるんですけど、本当にね、男性が見ても気づかないぐらいの裸眼になれる。気づかないって作るの5年ぐらいかかったので本当におすすめです。で、最後がですね、ナチュラルブラックなんですけど、ブラック、バンビシリーズで初めてブラックを作ってみました。なんかブラックっていうと結構虫っぽいというか人間味がないロボットみたいな目になりがちだなってずっと思ってたので、ここにちょっとグレーをほんのり入れることによって結構ナチュラルなブラックになるので、本当だ、学生さんだったりとか会社員の方だったりとかにすごいおすすめなレンズです。本当に今回どれもすごいおすすめなナチュラル系なので、ぜひ使ってみてください。ありがとうございます。あとそれとですね、もう一つドリーウィンクっていうコスメもプロデュースしてるんですけど、そこからウォータープルーフリキッドアイライナーもプレゼントします。このリキッドアイライナーはですね、私も好きで毎日使ってるんですけど、こう擦ったりとかしても全然よれたりしなくて、パンダ目にもならないし、海とかプールとかに行っても全然取れないように作ってるスーパーブラックっていう書いてあるやつなので、ぜひこちらも入れとくので使ってみてください。ありがとうございます。増若翼でした。すごいね、びっくりした、汗かいてきちゃったというわけで、今回ね、増若翼さんから私の事務所に届いたプレゼントを開封してみたんですけど、私がすごく気になってたカラコンとドーリーウィンクのねアイライナーが入っててめちゃくちゃ嬉しかったです。ビデオメッセージもめっちゃ感動した。私今着てるお洋服もイートミーなんですけど、翼さんのねお洋服のブランドのイートミーもすごい大好きで、コンタクトもバンビシリーズはね昔からよく使ってるんですけど、これから使うのすごく楽しみ翼さん本当にありがとうございました。めちゃくちゃ嬉しいです。というわけで今日も最後まで見てくれてありがとうございました。次の動画もまた見てね。チャンネル登録お願いします。さやでした。バイバーイ。